きなくなってしまいますので、特にサービスレベルで、が困難になってしまいます。ですから人口が減って、先にダメになるのは、国よりも先に、地方の方が、ダメージを食らってしまうと、思います。ですから今から、子育て支援などに力を入れて、少しでも多くの子どもを安心していてもらえるような、そういった、まちづくりや、地方政治の形を、作っていきたいと、杉本は考えています。日本の場合は先進国でありますが、中国でもありますので、先進国になった日本人は、日本人には大きな経済的な発展は考えています。ので、こういった状況で我々の生活をしていくためには、ある産業の国はなかなかできないということは難しいと思いますので、新しい産業を残していくことで、経済そのものを強くしていく必要があると考えております。経済の時代というのは、情報化社会にとって、新しい産業を持って新しい時代を作っていかないと、なかなか我々の活動のものは何にならないんじゃないかなと考えております。特に世界の時価総額のトップ10を見ますと、各社がそれを世界中国になっていて、この企業はとても入っていますが、新しい産業を起こすことで、経済そのものを通じて、我々の消費を促進していけるような、そういった、新しい形の、政治を目指していきたいと、私杉本は考えております。特に、日本の学校というのは、答えを覚えるだけの教育であって、英語の教育もライティングとだけでありますので、世界の共通語が英語になってしまったらを考えれば、地域の教育にも力を出していきたいと思います。
ついていますので、まずはそこを徹底的にメスを入れていくことと、基本的には税金に頼らないようなそういった街づくりや制度作りをしていきたいと考えております。日本国内にも大体900兆円ぐらいの支出になりますし、世界にもグローバルマネーが3000兆円ぐらいはありますので、国内にも国外にもお金だけはたくさんあると、そういった状態になります。ですので、そういったレベルというよりは、そういったお金が非常に出てくるような、我々の街、グローバルマネーがそういうような、そういったパフォーマンスがみたいな方になると、私たちは考えております。子どもの数を増やしていくということが一番の大事なポイントになってくると考えています。そして子どもの数を増やすとともに、特に21世紀にこれから子どもたちのためを思い21世紀に活躍できるようなスキルを学校で見つけていけるようなそういった改善がやはり必要になってくると考えております。新しいものを生み出せるようにするためには自分たちの頭
ような、そういった強い街づくりを、目指していきたいと思います。そして日本の、経済というのは、上昇トレンドでもなく下降トレンドでもなく、横ばいのような状態だと思います。そこそこのレベルですけども、そういった、横ばいの経済規模の場合は、大きな発展がなかなか考えにくいので、やはり新しい環境そのものを、作り出していかないと、今の景気が強になることは難しいと考えています。税金を使わなくても、経済を強くしていけるような、そういった、新しい、政策などを、作っていけるように、挑戦をしていきたいと考えております。教育の、研究を取り入れ出して新しい、政治の形や、未来に投資ができるような、そういった街づくりを目指していきたいと思います。日本の場合は、景気はそこそこですけども、お金と手と、そしてことがたくさんありますから、こういったものを、うまく活用して、
子どもファーストになるような、そういった仕組みにまずは変えていく必要があると思います。ついていって活躍できるような、そういったスキルを身につけてもらえるように、地方でできる範囲で、学校教育のカリキュラムを変えていきたいと考えております。人口が減っていれば当然消費も減って、不合の部分も減ってきますので、特に今の
新しい産業を起こすことと、税金の、我々の税金が使われるということが、必要になってくると、考えております。そしてありとあらゆるものに税金がかかっていますので、特に、ガソリン代に関しても、1000円のガソリンを買えば600円が、税金になっていますから、非常に、負担が多いシステムになっています。なのに我々の人気はどんどん削られていきますから、やはり、これからは、ロボット、コンピューター、AI、そのようなこういった技術を導入して効率化を図っていく必要があるんじゃないかなと考えております。そして、21世紀は、変化の激しい時代ですので、これから活躍する子どもたちには、時代の変化に対応できるような、そういったスキルも必要になってくると思いますから、そういった人材を利用することで、グローバル的に活躍できるようにして、そして経済を大きくできるようにしたいと思います。世界から人と物とお金、この3つが我々の街に求めるような、そういった社会がそういったものをしていきたいと思います。世界の人の中にを利用して、そのお金で繁栄するような、そういったグローバルな国際の世界にもお金だ
なるべく税金を使わないような、そういった政治を目指していきたいと考えております。学校の教育を通して感じたことは、子どもたちの能力というのは、学校の教員が持っているより高いレベルがあると思いますので、もっと子どもたちが活躍できるような、能力を発揮できるような学校教育を変えることから、改善していく必要があると思います。少なくとも英語で世界のどこにもできるような子どもたちになってもらえるように学校教育そのものを変えていくためには無駄を作っていきたいというふうに考えております。教員の仕事をして社会の目指していきたいと考えております。その場の教育の経験を生かして、新しい政治の形、一徳経営にとらわれないような、そういった政治の形を目指していくようにしていきたいと考えております。本来ならば、公務員ファーストではなくて国民ファーストの経済に積極的ですので、ここら辺はクレがないように気をつけていきたいと思います。
る。